はい、じゃあ早速やっていきましょう。毎日学習家の林です。愛理です。よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、社会で働くということの意味についてっていうふうなところでちょっと話をできればなとは思うんですけど、はい、これが、2009年のグループ討論ですね、政治学科のグループ討論なんですけども、うん、社会で働くことの意味、なんかどうですか？こう、議論が分かれそうなテーマとかで、なんか社会で働くことの意味、考えさせられたものとかってありますか？職業の起点とかですかね、うん、やっぱり。ああ、そうね。うん、職業の起点ってのあると思っていて、まあ、なんだろう。やっぱりこうさ、まあ、職業の起点っていうところで言うと、まずやっぱり考えなきゃいけないのは、はい、その善悪かなと。うん、善悪ってのは別にその風俗嬢が悪いとかそういう話じゃなくて、そうなんだろう。まあ、情報商材だろうが何だろうが、そのお金稼いでるのが正義みたいな風潮ってすげえあるじゃないですか、最近は。ミキハヤとか。そうですね。ああいうのってどう思います？私個人的には好きではないですね。なんで好きじゃないの？やっぱりその、まあ、本当にその商材の内容がしっかりとしたもので、うん、なおかつやった人がある程度その元の売ってた人に近づく利益を出せるとか再現性があるものだったらいいものだと思うんですよ、うん、ちゃんとした教材として、うんうんうん、ただそういうわけではなくて、うんうん、その払ったら払って終了みたいなところがすごく、その購入者にとってメリットが、なんか一時期さ、与沢翼っていたじゃん。あ、でなんか与沢翼の情報商材とか YouTube とかで今無料ですげえ出回ってるから見てるんだけどさ、うん、彼が言ってることは意外と当たってるんだよね、うん、てか彼が言ってることは結構役立つ部分多くて、毎日学習会のかなりこうだから生徒さんとか来てるんですけど、毎日学習会も基本的には彼が言ってるやり方そのままやってるのって言ってますね。彼のやり方は相当だから役立つんですって。ただその普通の塾とかと一緒でやらない人が多いっていうのがあるよ。あ、うん、単純に、そう、うん、そのだからこう言ってもやらない人が多いっていうのがあるから、まあ、そのやらない人が多いからいけない、まあ、でももちろんやりきらせるやり方を考えるのも大事なんだけど、まあ、そのサポートはちゃんとしましょうねとかそういうところがありつつも、まあ、やらない人は、いけないっていうふうに、まあ、言えるようなものであればそれはそれでいいのかなとは思うんだけど、いきはや最悪ですね。で彼のやり方でやっても多分 YouTube 全然うまくいかない。そうですね、彼多分買ってますよね、うん、買ってるって、ああその、広告人数とか、あ、そう、ね、再生数とか、うん、だからその、まあ、そこはちょっと俺そこまで詳しくないから分かんないんだけど、やっぱりこう、その社会で働くっていうことの意味っていうところに関して言うと、やっぱりこう、その社会に健全な形でその付加価値の連鎖をつけるってことはすごい大事かなと思ってて。だから、例えばその、なんだろう、宇沢翼さんとかだったらさ、いや、あのやり方は本当に、うまくできてるんですよ。その、彼が言ってるノウハウってのは結構やっと正しくて、で、彼が言ってる通りにやれば、だから毎日学習会もそれでちゃんと生徒も増えてるし、大きくなってるし、で、まあ、その宇沢翼さんが言ったようなことでそれが大きくなる。そうすると今コロナでみんな学生バイトなくて大変だけどバイトが提供できる。でバイト先が入ったその学生はじゃあちょっとなんか自分で趣味のカメラでも買おうかなとかさ、どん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 こう付加価値が連鎖していくじゃないですか。それはやっぱり社会で働くっていうところに関してはすごく良くて、逆に生き早なんかも最悪ですよ。だからもう大学やめろとか大企業やめろとか煽って、で生き早の YouTube なんか動画教材みたいなやつやってね、3万円とかで買ってさ、でアントニーやっても全然伸びねえわけよ。でもう絶望しかないじゃんそこには、うん、だからそのね、付加価値、あ、池原の話とかしないでくださいね、あのフィットで。その付加価値をね、やっぱりそのちゃんとそのつけていくっていうのはすごく大事で、そのあと付加価値、その一回情報商材言ってもそれは付加価値はつくんだけど、その連鎖しないでしょ。もう絶望で終わっちゃうじゃん。 YouTube 始めました池原方式みたいなさ、それで結局、あれ伸びないみたいなさ、どうしよう、野村証券やめたのにみたいなさ、辛い、もう辛すぎるわ、辛すぎる、もう絶望しかないじゃん。そしたらさ、うん、まあそういうの含めて自営業だとは思うんだけど、だからそういうふうにこう付加価値が途中でもう絶望で止まっちゃうと結構きつくって、付加価値が連鎖していくっていうのが、まあ、すごい大事だよね。俺が例えば野沢さんだったら、可能な限りも自分で毎日電話してちゃんと進捗やってるかどうかとか見るし、だからもっともっとこう付加価値つける方向で考えるんだけど、やっぱりこうだから、まあ、うちの塾とかもそうなんだけど、こう合格したらもちろんそれはすごくハッピーだしいいことだと思うし、ただ合格しなかったとしてもうちでその学んだことによって何かしらプラスになるものがあればいいなというふうにやっぱり思ってるし、あとはまあ
6波シャリアがちゃんと合格するようにね、ちゃんと併願校戦略とかも立てて、最初は慶応を目指したけど上智になりましたから、これも全然俺いいと思うんだよ、それはね。だからそういう形で、まあ、やっていきたいなっていうのは自分自身としては思ってます。で、まあ、なんでその付加価値をつける、あとその付加価値を連鎖をそのつけていくってことが社会で働くことの意味かなと思っていて、でまあなんかさ、こうその AI があるからこれから人は働かずに済むとかさ、なんかベーシックインカムをもらって週2日労働、1日3時間労働で働くなんかできるとかっていうのをさ言う人すげえいるじゃん、昔からいるんだけどさ、うん、あれどう思う？いや、なんだろう、私は働けるなら働ける限り、ね、うん、仕事はしたいなって。俺も結構働くの好きでさ、なんでみんなそんな働くの嫌いなんだろうってすごい不思議なんですよね。なんか結構そのイメージではあるんですけど、うん、働くことに対して悪いイメージがやっぱりある人が多いんじゃないかな、うん、なんかその西洋人とかの感覚として働くことが苦役でっていうのは、特にカトリックの国とかだと感覚的にすごいわかる、うん、そのイタリアもそうだったし、あのイタリアでだから一生懸命働いてるのってそのアラブ系とかインド系とかが多いんですよ。現地にそんなに長い時間働かないです。シエスターって感じですね。そうそうそう、ただなんていうのかな、そういう人生の幸せもあるんだろうと思うんだけど、自分は仕事が好きなので、やっぱりこうその自分が働いて、こうその、まあ、変な話、早稲田なんちゃらさんとか栄養なんちゃらさんとかあるけどさ、うん、ああいうところとはまた違った価値を生み出していく。栄養ってさ、やっぱ今さ、お金がないとさ、やっぱ受けれないじゃん、なかなか。ちょっと都内の旅行行っただけで100万、200万は普通にする世界だからさ。っていう中で、毎日学習会はその10万、20万とか、あるいはそれ以下の範囲でできると、すごくこう、その今までチャンスがなかった人たちにチャンスを提供できると思うんだよね。っていうことを、やっぱりすごいやっていきたいなっていうのはやっぱり思ってるから、それがすごい大事だなと思って、今やってます。なので、その何だろう、自分がここにいることの意味みたいなのをちゃんと自分自身が認識して、いい人生だったなって思うようにするためには、やっぱり働くってことは非常に大事かなと思って。やっぱり働くことで、うん、その自分に価値を見出したり、その他の人に、ね、うん、価値を提供することができるなって思います。あとやっぱなんかさ、すごい今コロナとかでバイトないとかさ、仕事ないとか辛い人多いじゃん。でそういう人にもちゃんとその仕事をお願いしてさ、付加価値を生んでお支払いできるってやっぱすごくいいことだ。やっぱり、まあ、AI がとかベーシックインカムがとかみんな言うんだけどさ、そんな寝ぼけたこと言ってるぐらいだったら働けと思いますね。いるじゃん、そういうやつ、ホリエモンの本とか読んでさ。うん、やっぱりね、働くことは、その、少なくとも自分が生きてる意味、俺は結構その自分が生きてる意味みたいなのに疑問を持った時代が長かったから、そういうのをちゃんと確立していくためにはすごい大事なことかなと思っていて、まあ、人それぞれみんなの労働感とか、そのみんなのこう仕事感っていうのはあるから、別にそれを強制することは俺はないけど、ただまあこういう考え方もあるんだなっていうのは、まあ知っといていただけると嬉しいかなっていうふうには思います。はい。はい、最後まで動画見ていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。下の概要欄の方にですね、毎日学習会の LINE アットがあるので、まあ、そちらの方からご相談いただくとですね、10日間無料体験、10日間無料添削、まあ、もろもろですね、私に、まあ、10日間って言わなくても本当に1回だけでもいいんで、受験相談、することができますので、何卒とお問い合わせのほどよろしくお願いいたします。あとはですね、チャンネル登録、いいね、ぜひ、していただければなと思いますので、皆さんの登録、皆さんのいいねがですね、私のモチベーションですので、ぜひ、押していただければなと思います。何卒よろしくお願いいたします。お願いいたします。